シンガポールで頻発する異常現象、その原因を探っていた私は一つの真実に気がついた。セントーサにチャンギ空港、マリーナベイにまで、そしてついにその正体を目撃することになった。ガーデンズバイザベイ、緑の楽園、シンガポールの幻想空間。シンガポール最大の危機はここから始まった。怪獣、シンガポールに訪れた最大の試練。彼はきっとこの危機を察知して、やはり彼は私たちを見守ってくれていた。ウルトラマンの活躍でシンガポールの危機は去った。しかしこの戦いはまだ始まりに過ぎなかった。シンガポールの玄関、チャンギ国際空港。自然とアートが一体となったオアシスジュエルが来訪者を出迎える。しかし、ここにも第二の怪獣、一体どうなってるの？怪獣からも私たちを守ってくれた。しかしこの時、ここセントーサビーチに新たな危機が迫っていた。第三の怪獣、セントーサビーチに。シンガポールに再び試練の時が訪れてしまった。
国に訪れた試練はこれが初めてじゃない。いつだって私たちは前進することをやめなかった。どんな試練にも諦めず立ち向かい続ける。私たちはそうやって歩んできた。ウルトラマンとマーライガーの力でシンガポールに再び平和が訪れた。彼はずっと私たちを見守ってくれていたのだ。人々の情熱とともに生まれ歩んできたシンガポール。どんな危機が訪れても彼と共に、シンガポールは輝き続ける。再び旅へ、シンガポール。